皆様こんにちは。この動画は前編の続きの後編動画です。本作、スパ 2X では、竜や剣の昇竜拳の上昇中、完全無敵が廃止されたわけですけれども、どうしても、昇竜拳は無敵じゃなきゃ嫌だという方のために、本作では、前作のスパ2キャラが選べる隠しコマンドが存在します。選択方法は、キャラによってコマンドが異なりますが、比較的に優しいコマンドになっています。コマンド自体簡単だから、落ち着いて入力すれば失敗はないと思うぜ。剣だと、昇竜拳って叫ぶね。当然だけど、スパ2キャラだとスパコン使えないのと、受け身も取れないんだぜ。一応、全キャラ用意されているので、コマンドだけ紹介しておきます。ほとんどの場合、X キャラの方が強いから、おまけ程度だと思っていて問題ないんだぜ。では、前編のキャラクター変更点の紹介の続きでございます。キャミーの新しい必殺技といたしまして、フーリガンコンビネーションが追加されました。コマンド入力後、追加入力しなければ、映像のようなスライディング技になります。キャミーの衣装は戦闘服の意味を全くなしていないんだな。でもこういうの好きだろ。もちろんでござる。また、コマンド入力後に方向レバーの上以外とキックボタンを押すことで投げ技に変化します。間合いで投げが変化するんだぜ。その他にも、細かい修正が加えられていますが、アクセルスピンナックルの飛び道具すり抜けは弱のみになりました。弱で出した場合でも、タイミングはシビアなんだぜ。しかも、伸ばした手の先にしか当たり判定がないんだぜ。当たり判定弱いね。キャミーのスーパーコンボ、スピンドライブスマッシャーになります。スパイラルアローの突進モーションまでは完全無敵になっています。X のキャミーは空中投げもしやすくなったみたいなんだぜ。続きまして、T ホークの変更点の紹介でございます。X でのホークは、追加の必殺技はなく、通常技の当たり判定や必殺技の無敵などが変更されました。具体的には、トマホークバスターの無敵が弱で出した場合のみ、手際無敵に変更されました。昇竜拳の完全無敵の廃止と足並みを揃えた調整なんだぜ。そして、スーパーコンボのダブル台風になります。ザンギのスパコンとコマンド同じなのね。そして X のホークは対人性能ダイアグラム、ザンギと同じで最下位クラスなんだぜ。前作から他人とは思えなかったでござる。続いて、フィーロンの主な変更点の紹介になります。今回新たに必殺技の烈空脚が追加されました。烈空脚は、地上でも空中でも最大3ヒットするのが特徴になっております。これがまた、出しにくいのよね。キャミーのフリーガンも同じだけど、レバー入力の最後が右上なのは入力ミスしやすいんだぜ。そして、フィーロンのスーパーコンボ、劣化神剣でございます。劣化神剣は終わるまで完全無敵なんだぜ。最後まで無敵なのはフェイロンのスパコンだけだよ。続いて、DJ の主な変更点の紹介になります。今回、何と言っても、追加の必殺技、ジャックナイフマキシマムの存在が大きいでしょう。空中で多段ヒットすることに加えて、手際に無敵時間もあるため、あらゆる場面で使える技になっております。全くの別キャラになったと言っても言い過ぎではないくらい変わったんだぜ。そして、ゲーメスト増刊号、スパ 2X 対戦ダイアグラム、堂々の第1位なんだぜ。ただ、ダイアグラムは作り手の主観だから、絶対ではないんだぜ。でも DJ が強いのはわかるよ。ここからは四天王の変更点の紹介でございます。今回、バイソンに新しく追加された必殺技は2つございまして、1つ目は足元を狙って突進していくダッシュグランドストレートになります。ご覧いただいている通り、相手を転ばせられる技になっております。
この技の利点は下に溜めたまま発動できるからな。ガードされた場合でも、すぐバッファローヘッドバットが出せるんだぜ。しかもガードされても離れるから隙が小さいね。もう一つの追加必殺技が、ダッシュグランドアッパーになります。パッと見は、ダッシュアッパーと同じに見えますが、当たった時に相手が転ぶようになっています。ダッシュグランドアッパーも下に溜めたまま出せるんだぜ。他の変更点といたしまして、垂直ジャンプ中に大パンチを押した後、方向レバーの左右で少し移動できるようになりました。これはホンダでもできるんだぜ。前編動画作成時、ウプ主は完全に忘れていたらしい。なんだと。最後に紹介するのが、バイソンのスーパーコンボ、クレイジーバッファローでございます。一発目のダッシュストレートのモーションまで無敵なんだぜ。シリーズ通して起き上がりの迎撃技が存在しなかったバルロブですが、本作でようやく初動無敵のスカーレットテラーが追加されました。スカーレットテラーは弱中強の全てに無敵時間があり、空中での多段ヒット技にもなっています。やっとっていう感じだね。X でようやく起き上がり時に弱い弱点克服した感じだぜ。他には、爪が外れた場合に拾って付け直すことができるようにもなりました。X からだったね、爪の再装着。そして、スーパーコンボがローリングイズナドロップになります。このスパコンはザンギやフォークと同じで、失敗してもスパコンゲージ消費しないんだぜ。03のバルログは消費するよね。続いて、サガットの変更点でございます。今回、新しい必殺技などはありませんでしたが、それに匹敵するくらいインパクトのある変更点が、筐体がアッパーカットになります。強で出した場合のみではありますが、地上でも空中でも多段ヒットするようになりました。最大5ヒットするんだぜ。この爽快感は病みつきになるでござる。そして、サガットのスーパーコンボがタイガージェノサイドになります。初動の2クラッシュのモーション中は無敵になっています。続きまして、ベガの主な変更点でございます。前作のスパ2では、発動後に自動で攻撃してくれていたデビルリバースでしたが、本作では、発動後にもう一度パンチボタンを押すことによって攻撃するように変更されました。発動後にボタンを押さなかったらどうなるの？そのまま着地するだけなんだぜ。他には、ジャンプ中パンチで空中多段攻撃ができるようにもなりました。これは、やってる方は気持ちいいけど、やられた時のもてあそばれた感が半端ないんだぜ。ひどいわ、散々もてあそんどいて。そして、スーパーコンボのニープレスナイトメアになります。ニープレスナイトメアは、1段目のニープレスが完全無敵となっております。これはかなり使えるスパコンなんだぜ。移動距離が長いのがいいね。最後のキャラクター紹介が、豪輝でございます。ちなみに本作が豪輝の初登場なんだぜ。隠れてないけど隠し要素なの。豪輝は、条件を満たすことで最終ステージに出現する豪輝と、プレイヤーが操作することができる豪輝の2種類が存在するのですが、コンピューターの豪輝の出現条件はこのようになっております。条件はどれか一つで良いんだぜ。プレイヤーが使うことのできる豪輝と CPU の豪輝の一番の違いは、空中での波動拳、残空波動拳を CPU の豪輝では一度に2発出せる仕様になっています。他の必殺技として、合波動拳、灼熱波動拳、合昇竜拳、竜巻残空脚と、全てにおいて竜の必殺技の上位版の仕様になっております。コンピューターの豪輝と戦うだけでも楽しいでござる。ゲーセンだと乱入とかあってなかなか豪輝には会えなかったな。家で X が遊びたいがためだけに 3DO を購入した人も少なくはないはずなんだぜ。では、プレイヤーキャラとしての豪輝を見てみましょう。スーパーキャラの選択よりも若干難易度が上がっていますが、各キャラにカーソルを合わせるのは1秒以上なので、少し長めに合わせていけば良いと思います。失敗する場合は大抵最後のパンチボタンの3つ同時押しなんだぜ。必殺技の紹介でございます。
合波動拳は、基本、竜の波動拳と同じですが、硬直時間の異常な短さが特徴になっています。灼熱波動拳は、強で出した場合3ヒット、中では2ヒット、かつ転ばせられる仕様になっており、弱で出した場合のみ、ヒットしても転ばない仕様になっています。残空波動拳は、ジャンプ中に波動拳のコマンドで出すことができ、こちらも、合波動拳と同様、異常なモーションの速さになっております。また、そのモーションの異常な速さから、ヒットさせた後に、さらなる追い打ちが可能になっています。これはひどいと思うの。続いて、混昇竜拳は、昇竜拳の上位バージョンになっており、空中多段ヒットも可能で、最大3ヒットするようになっています。竜巻残空脚も、竜巻旋風脚の上位バージョンで、こちらも、空中多段ヒット可能な上に、初動無敵までついております。やりたい放題できるでござる。そして、最後に紹介させていただくのが、アシュラ旋空でございます。こちらは、コマンド入力後から移動し終わる直前まで無敵となっており、ダルシムのヨガテレポートに似た技となっております。どれもチート級の必殺技ばかりなんだぜ。CPU ゴースト戦うのもなかなか楽しいでござるよ。CPU 戦はいろいろなキャラでエンドコンテンツ的な楽しみ方ができるな。昔はザンギ F でクリアできてたのに今回、一度も2勝できなかったでござる。なぜザンギなんだ？ペレストロイカ推進のためでござるよ。いや、もうその必要はないと思うんだぜ。怒られるよ。KGB 怖いよ。マジで怖いからやめてくれ。はい。というわけで、今回はスーパーストリートファイター 2X でございました。このところ格闘ゲームの動画が続いてしまっていますので、次回は他のジャンルの動画でも作ろうと思っています。それでは皆様、ご視聴ありがとうございました。ありがとうだぜ。また見てねー。